はい。これだな。で、ぬるぬるしてる。やったな。移動してすぐだな。ついてる、大丈夫。ついてる、ついてるか。また釣れたなこれな。どうしますだろうな。
はまあもう一回戻すか。でかかったな。なんか切られたよ。一応板だったけど引っ張っていってる。イカあんなに切れて、この糸絶対イカが引っ張って切りきれんよ。3キロでも。また大きくないけど。出てきたし、もう帰ってもいいかなと思ってるけど、もう一回流すか。もう一回流してもいいか。任せる。じゃあ準備しよう。でも今日当たってるからね。当たってるからね。
回バラし、お前が3回バラし、1回1回じゃない、まあ2回ぐらい2回か2回ぐらいバラしてる。1回は切れて今6匹上がってるから全部だったら10匹か。10匹あったら大量だったけどな。大量だよ。